いい加減出てきてよ。大丈夫。絶対可愛いから。そうよ。せっかく素敵な衣装なんだし。おお、ほら。これだって見ようによっては。 そうなるかでもほらセーラーといえば青春ほら青春派じゃないほらじゃないですセーラーはともかく下半身は完全に際どい水着じゃないですかもうそこがいいとこじゃない分かってないんだから さんこのみさん何してるんですかもうすぐ本番ですけどあーそっか風花が衣装恥ずかしがってなかなか出てきてくれへんのやなそうなのよねえなおちゃん何か風花ちゃんを引っ張り出すいい策はないかしらね うんーせやアあ食べ物のいい匂いとかさせたらいいぞちゃんたこ焼きでも焼くワッホーイ本番前の腹ごしらえいいですねー焼きそばやチャーハンも作っちゃいましょうね何ななにご飯の話ー、うん、私今回のフェスに向けて体絞ってたからそういうのに弱い よーしじゃあちょっと簡易キッチン借りて作ってくるどんどん食べてフェスを盛り上げよう時間うん <laughs> マイだもう本番まであとちょっとじゃん風化は出てこないし まあ、大丈夫じゃないですか兄ちゃん衣装チェック終わったよどうどう？雨のセクチーバチーティー 好きなーえへを出して胸 <laughs> <で>もーむつむあ、なんか遠くから聞こえるよ兄ちゃん、どったのこれこの声はふうこさんですかふうこさーん どこに隠れてるんですかそ、そういう問題じゃありませんやっぱり私には無理ですふうさん 水着が恥ずかしくなっちゃったんですねでもうどうしたらいいんでしょううんふんふんアミにいい考えがあるよふーかお姉ちゃんふーかお姉ちゃんアミから挑戦状だよいざセクチータ

行こうななんでそうなるのいやハ <laughs> あらほんとだわいつものグラビア水着より爽やかな魅力があってさっすが風花ちゃんねえっさやか ですか。<laughs> なんだかうれしくてすがたい <laughs> でもそうですね響ちゃんやずきちゃんも頑張ってるんだし私一人が尻込みしてっちゃいやよし